よ道を解決望むのは簡単。望みを叶えるにはあんたが人間になればいい。もう一撃食らったら終わりだぞ。マウイ、そんなことないわ。俺には釣り針が必要なんだ。私の船に乗り、じゃあこの海を渡って。お前が特別だと証明するために命を懸けるテビティ気はない。の心を返しに行って。私は選ばれたの。選び間違いだ。チャンスをつかむためならどんなことでもやる男だ。お前の心が問いかけてくれるはず。耳を澄ませればモアナ遠くまで来たね。さあ聞くんだよ、お前は誰か。私は心
自由を自由になった自由だぞついに自由になったやったー気分最高ピーター、信じる心に本当の魔法がかかるのね。今夜見たそこから信じて。ウェンディ信じて。ほら信じるわ。楽しいこと楽しいこと。諦めかけても絶対に信じることをやめてはいけないんだ。そうね、ピーター。もう一度信じれば願いは叶う。